ジュビロの監督です。まるでダメな時のうちの5バックみたいですね。ディフェンスラインと前線の意識差から距離ができちゃう感じ、毎回勉強になります。ちょっとガチの目線で見てくんでやめて。ちょっとこの代表をサイドに追いやってもズルズルセンターバックが下がって寄せ切れてないのが何回かって気になりますね。ちょっとガチの目線で見てきてる。ありがとう。サッカーコーチしてます。ニコニアさんのどこにーが癖になってます。子供たちも笑ってます。いや、サッカーコーチいいな。俺もちょっとやってみたいなって思うんですよね。それをこう仕事にするってなんかまあ大変な部分もねもちろんあると思うんですけども、タークさんのおかげで日本のフットボールの未来がありますから、ぜひねよろしくお願いいたします。いつでも行きますよ。お呼びいただければ、私行ってね、少年たちが YouTuber 来んの今日っつって俺行ってね、誰お前っつってね、おい。たまにベストイレブンの CM でネコニラがシンジ恋叫んでるのをスカイピースの動画とかで見るとネコニラ戻ってきたくなります。いや待って待って、スカイピースを見てて私も見てんの、それもちょっとどういう高低差すごくない？高低差、この世の光と闇じゃん。キファでどうかは分かんないですけど、3バックするなら山根は湘南時代3バックの右やってたし、川崎でも3バックの時はやってて、谷口は去年アンカーのところをやったのでそこで使うのもありかもですね。谷口さんはセンターバックっていうよりもボランチのイメージがやっぱ僕もあって、その去年やってたよりももっともっと前、もっと前、もっともっと前、もっともっと前の話ね。逆に遠藤航さんはセンターバックのイメージあるもんな。そこを入れ替えてやってみるっていうのもありかもしれない。確かに。あと山根さんね、レモンガスしっかり立たせてもらいました。河野選手のドリブル怖すぎてアブリラビン流れまくってました。いや湘南強かったわ。何にもできてないもんね東京ね。アンダー21代表の中島さん札幌がこいつ和製ハーランドじゃなくて和製バーチャットだろと言われてました。猫屋さん彼を救ってあげてください。バーチャットの何がいけない。ザマッチ2022長友選手と堂安選手来てました。猫ジア見ましたか。いや見たよ。 PPV 買ったのに次の日無料公開、まあいい。熱い試合をね見せていただきました。なんか頑張ってる男って感動を呼ぶよね。いや俺も違うベクトルで頑張ってるつもりなんだけど、みんなは俺で感動したことある？ないか。田中碧今季初ゴール最高でしたよ田中碧さん。え森保です。はい。なんとですねノリッチジャパンね2位なんですよ。誰が想像していましたこんなことを。ノリッチジャパンに、え？嘘でしょって思ってます。今日ですけども、ブライトンとチェルシー、うわーなかなか怖そう。まあ、練習をしていきますとりあえず。得点ランキング見とく？あんまり振るってはない、ばらけてるから。ただ南野さんの決定力はすごいってコメント欄でも来てましたけど、5ゴール、ベルナーに追いつき追い越せ、アシスト、いいよ鎌田さん、伊藤さん、いいよ。いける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 。とりあえず練習こなしていこう。むちゃくちゃ大変なんだよこれ、毎回変えなきゃいけないの。毎回愚痴言ってるけど本当に。そのビカムアレジェンドのね、本田さん、ケイスケさんをミラン時代からやり直して革命を起こすビカムアレジェンド始めたじゃないですか。やっぱね、ウィールのあのシステムもいいなって思った。こう伸ばす能力を決められる。ぜひね、興味ある方見てください。そちらの方でね、並行してこう更新していくんで。あ、伊藤さん治った。オッケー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 、話変わるぜ。伊藤さん、伊藤さんが大切です。うちのチームは非常に。E1、まあ、東アジア E1 さ、まあ、国内組だけで行くじゃないですか。皆さんどうです、どういう方が呼ばれてほしいです、日本代表に。俺結構 E1 のそのなんか国内組だけで代表組んでやるっていうこのしきたりというかそれ好きで、やっぱ普段さ代表呼ばれてもいいのになって思う人がなかなか呼ばれないとかもあるわけじゃないですか。で見れるでしょ代表の湯に来たそういう方たちが。皆さんちょっとコメント欄でさ、ぜひさ、その J リーグのね、まあ私も J リーグ見てますからもちろんありますけど、教えてくださいよこの人を呼んでほしいみたいな人を。すごいねこうね楽しみなんですね、 J リーグ大好き勢からすると E1 は。わかるでしょ気持ち、わかるでしょ。大概ねこう海外中の人がですね、はいこいつ代表レベルじゃないみたいなことを言ってくるわけですけども、黙れ。じゃあ俺はどっちなんだと、海外勢なのか J リーグ勢なのか。そんな言葉はねサッカー界にないんですよ。サッカーのファンの本来はないんです。どこのチームを応援してるかの違いで差別なんか生まれない。そうでしょう、違いますか。何の話をしていますか私は。どうした個人的にはですね、まあアンダー21の選手を呼んでほしいっていうのと、あとはまあ例えばね荒木さんとか若い方呼んでほしい。
ブライトン戦、南野の育成スケジュールがどうしたって？著しい成長が飽食、ディープフライング完成軍ね。攻撃意識高いなった。じゃあスキルムーブを上げようか言うて。何のさんはシュミットダニ、まあそうね、70か。でもエイジ川島に追いついてきてますから、シュミットダニエルが。ただ大迫さんがもうよ。これ。長友さん69になっちまった。まずいな。待って、板倉さんが強い。板倉さん強くない？あ、堂安さんがもうすぐ80。これもうあと2週間で79になりますから、堂安さんがバチコリ能力上がってるわ。で、ブライトン戦なんですが、ちょっとまたね、試したいですね。堂安さんが？わかった！あなた使いました、ブライトン戦で。大丈夫です。私はそういうことをちゃんと実行する男。424っていうね、フォーメがあるんですね。もう、だから、守れないから、例えばね、先制点取られて、後半攻めなきゃいけないっていう時とかに、この424っていう戦術を使うっていうのはありだと思うんですよ。それを、こう、加味してですね、今やっておくっていうのはあり。ちょっと、ブライトン戦でね。ただ、まあ、難しいのが、結局このさ、中央誰にするか問題。古橋さんと上田綺世さんで、裏も狙いつつ、ドンのドンはありだと思うよね。で、堂安さんスタメンで行きますんで、あ、伊東純也さんより能力は高いんだね。で、菅原さんちょっとスタメン復帰してもらって、ちょっと出てなかったからね、最近試合ね。一回ゴンちゃん見とくか。一回ゴンちゃん見とこう。サイドバックの控えがいないな。サイドバックの。じゃ、森田さんは絶対に必要だし。どうしようこれ。やばすぎ。じゃ、相手ちょっと一回。424がハマる。うわ。5バックか、ブライトン。アリスターも強いですからね、言うて。ユニは大丈夫かな、このままで。行こう！やれるよ！やれる！やるしかないから！やる！やらない、やる、やらない、やる、やる！雨か。何か起きるな、これ。バーチャとの予感。424はね、まあもちろんね、442と何が違うんですかって話なんですけど、ウィングに守備、44のブロック作るわけですから。だけど、やっぱカウンターに行く時のスピードが速いし、カウンターされやすい。当たり前のこと言ってます、今。引退してしまいましたけど、プレパー、まあ、プロッパーという選手がね、オランダ人の選手がいて、その人のユニオンを持ってます、僕はブライトン。うるせえ、グラセフ！俺はグラセフはパソコン版でやってんだ、お前、刺されてくるな。424のフォーメ見せろ。これだぞ！どう転ぶかです、この戦術が。そして、古橋さんと、上田綺世さんの、ツートップですから、純粋なね、しっかりとツートップ、シャドウとかではなくて、強豪は打つよ。強豪いや、いけるよ、ほら。綾瀬、はい、綾瀬古橋さんと上田さんのこの連携審判に体当たり、素晴らしくない？こんな簡単に424か。鈴木優馬さんのね、獲得をこう熱望されるコメントもありましたんで、ちょっと今日リストアップしよう。リストアップしないと日本人基本的に能力見れないから。早いな。ねえ、そこよ、そこ。なんでマジか、おかしいって。マジ変わんなかったな、遠藤さんにカーソルが1ミリも。ドフリーじゃない、だって。ただこうなることは予想してたんですよ。点の取り合いになるなって予想していた。やべやべ、ミスった。オッケー。ただウィングからこれを始めちゃうとなかなかね、カウンターできないんで、こう逆サイドチェンジを対応していかなきゃいけない。4-2-4が。逆サイドチェンジを対応していかなきゃいけない、いいよとか言いつつ、結局その後、普通にボール取られました。ナイス！いいよ！来た！そっち？いいか。いける。あー、走ってないの？おい！
日本の宝だぞ、堂安律は。思いっきりやってきてるけどね。ナイス。その後のパス、やばい。いいよ、堂安さんっぽい、堂安さんっぽいドリブル。たまにはシンプルクロス。あお。は？え、シュートだったの今。さあチャンス。いやー、安さそこ背負っていただきたいです。いや、菅原さんいいね。いや、やめろ。トロさん。よし。よし。さあカウンター。ここよ。この。やーばーい。やばすぎ。オッケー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 。あのね、前5人がバッと走っていったあのカウンターを成功させたいのよ。イエーイ！ゴーゴー！ OK！ これ上田綺世さんのこのこれいいね、聞いてんね、やれるじゃない。あ、シュートうまっ。古橋さんがね、2トップでやったらもっともっと輝くだろうな、日本代表でも。トロサール早い。ねえ、ちょっと滑りすぎ。ねえ、スケートリンク、ここ大丈夫、いいよ、いいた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 よ、あぶれ。田中をグッ、いいね、リツドア。あー若い頃の本田さん、まずいです。いやいや、あそこの守備マジでむ、なんでこんなちょっとトゥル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 、いや、トゥルトゥルすんなぁ。で、点の取り合いになるな、やっぱりな。結局そうなるんだよな。分かってはいた。シュート2本で2点取られてんじゃん。やばいって。よし。よし、抜けた。ちょっと無難にね。いやー、ちょっと下がってきてくれると思ったけどな、今な。オッケーオッケーオッケー。今、いい対応です。来た。いや、ナイスボールだけどなー。ナイスカット、来た。いやー、今日子誰。うーん、ちょっと変えましょうか、田中碧さん。ツートップ行くじゃん、南野さん。堂安さん、どうしようかな。久保くん行っちゃうか。かけろ3枚替えよ、これ。攻め勝つんだから、点取るしかないんだから。で、この後チェルシーだから、ブライトンに引き分けてちゃダメなのよ。南野さん、いいね。いやー、打てない？いやー、ピッピー、もう審判！ちょっと、あ、次の1点だな、次の1点取った方が勝ちって思う。監督としても。そんな監督いるでしょうか。南野拓実だ！日本を救うんだ！え、生まれた？生まれたの誰か？いるか？い
や南さん素晴らしい。あ、敵に当たってんだ、最高だよ。オッケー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 、これなんだよな、このな、同級生ツートップ。何やってる？危ないな。あとは久保選手でカットインしてコントロールシュートみたいなの打ちたいけどな。いや通んないそれ。三笘さんはね、ブライトン、よし耐えた、ナイスカット、来たか来たか、久保建英さん、どうしたーどうした、久保なんだ今のシュート、まずいな、うまいって、オッケー読んでた、セーフ、OK OK OK、まあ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 、これよ素晴らしい、この行き切ったところから一回引いてもらう動きね。で南野さんのこのいいよこのコンビ、同級生コンビ、もちろん先制点、この抜け出し上田さんの最高、結局2本しか打たしてないからな。伊藤の今日がキスを出ましたね。今日の勝利に彼はどれだけ貢献しましたか。ひろきさんの方ね、彼はまだまだこんなもんじゃない、こっからどんどんぐんぐんいるぐんですよ、見といてください。後半の決勝ゴールで何とか勝利をもぎ取ることができましたね。今日の試合内容についてお聞かせください。私たちの方が強かったです。ドアンさん希望通り起用して、いやもちろんもちろんもちろんですよ。でここでですね、ちょっと検索をしようかと。移籍ハブの選手たちの能力は、あ、まだ分かんないんだ。で一番やっぱコメント欄で多かったのは鈴木優馬さんと長谷部さんなんですよ。長谷部さんはね年齢もあるんで、 FIFA はね本当にねこう容赦なくね能力下げてくるから、まあ、獲得したとて使いどころないんじゃないかみたいなのはあるかもしれない。しかも鈴木優馬さん固有なんでしょ顔で。チェルシー戦ですよ。チェルシー戦どういうフォーメでいくかっていう話よな。あ、スカウティング終わったっぽい。え、中島翔也さん77、強い、足速っ、え足速っ、めちゃくちゃ強いんですけど。彼並みの子らしいコントロールシュート、え、マジでいってる、やばすぎ。細谷選手66、もうちょっと足とか速くても、あ、まあでもまあ遅くはないですね。鈴木唯人選手、まあもっと速くてもいいけどね。松木玖生選手、こっからどれぐらい伸びるかよね、能力はね。長谷部さんと鈴木優馬さんはまだ能力は判明してません。中島翔也さんは固有だからね、いいよね。451ありだな、451。南野さんにここね、センターフォワードで、ここに久保くんさんと鎌田さんのツーシャドウよ。遠藤航さんのここかな、ここがちょっと怖いね、真ん中めちゃくちゃ開くじゃんっていう。で大迫さんスタメン戻ってもらって、古愛さんちょっと疲れてるな、浅野さん入れとこうか。これでいけなくない、いけるかな、守備戻るにしとく。ここまさにスーパーサブ、南野が勝利をもたらす。いや日本代表です、まあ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 、南野怒らないで、怒らないで、南野そんな怒んないでよ、大丈夫、スタメンだから今日は。ベルナー、ハーバーツ、サウル・ニゲスがトップしてやっとるわ。コバチッチとジョルジーノの、2ボランチ、チルウェル、リス・ジェームス、リュディがチアゴ・シューバー、アスピリ・クエタと、でキーパーメンディと。あー、でもここは日本代表はゼロトップシステムですから、もう流動的よこの3人が、もう流動流動で、疲れても堂安さんいるし、トップ下にはね、あ、これ原口元気さん入れとこう。ちょっと田中さん一回休憩で。原口元気さん、おっ、きょきょ、そうね。そうね、そうね、そうね。どうなるかわかんないから。いきます！トゥエレー！負けねえよ。ベルナーか。これは。
アスピリクエタさん、日本代表をなめないでください。本番ワールドカップでもですね、あーベルナーソン、ホーマークさん、日本代表もなめないでください。本番でも我々はやりますよと。あなたたちを倒してベスト8に行きたいという気持ちです。いや、行きます。あとは誰、リュディガー、アントニオ・ルディガー plays alongside Thiago Silva in central defense. Jorginho plays alongside Mateo Kovacic in central midfield. And the tactical configuration has two players in attack from the very outset. 負けられない人たちが何人もいます。ノリッチ・ジャパン、大阪、スゲワラ・トミヤス・イタクラ・イト、伊藤久保、遠藤、鎌田、三笘、南野。いい、いいです。非常にいい。もう攻めっけムンムン。絶対負けねえ、ベルナーには。やるしかない。攻めて勝つ。いや、取れないわ。やばすぎ。オッケーオッケー。打たせなきゃいい。打たせなきゃいい。なぜ？危ない。いやー、いやー、通らず。ちょっとつまずいて、いやー、オッケー、大阪よく止めたよ。おー、やばい、守れません、このフォーメーいや、もっと寄せて、板倉さん。オッケーオッケーオッケー。よし。オッケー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 。いいね。ファーが空いてるね。どこに出してる？いやー、便利ー！ いや、よかったよ、今。悪くなかった。攻撃は、今までできなかったこととかができ。あ！ハンド！チアゴ・シウバ！ハンドー！南野さんね、キッカーは。男は黙って、真ん中したー。チェルシーのサポーターに煽り散らかしてい、あ、いや、あ、ノリッチサポーター。オッケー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 。メンディ悔しいからど真ん中蹴り込まれてな。さあ、どうですか、チェルシー先制された気分は。ドゥエルさん、悔しいかなあ。やばすぎ。おい、大阪、いい守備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 。おい、サウル・ミゲス、サウル・ミゲスの根性、何今の。あ、いいねー。また割れたんじゃない今。ちょっとフォメの関係上で伊東純也さんが真ん中まで戻ってきて守備しなきゃいけなくなってんのがちょっと気になるな。は、え、くそ、ミナ、ミナ、あ、来た、待って、チルウェル早っ。エンド渡る、ないで。いや、ナイス対応。外には最悪生かしていい。大丈夫ね。おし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 。一つ分かりました。ものすごく攻めづらくて、ものすごく守りづらいです。これやるんだったら、4-3-3のインサイドハーフ2人の方がいいのよ、絶対。さあ、チェルシーに勝ったらマジだぞ。マジ。
マジ言ってる。危ない。おお、Don't forget about the fourth round of the Carabao Cup live coverage here on EATV。危ない。攻めさせてないよマジで。Well, only 16 teams left, so that game will be fiercely competitive. Okay, 逆に OK。Really looking forward. 来た。これ打つか。いやあ。はい。むちゃくちゃイラついてるコバチッチが。サウル・ニゲスが下がって、誰が来た？マウントか。さあ左サイドかき回してください。大地さん、三笘さん最高でした。大地さんよろしくお願いします。日本代表がチェルシーに勝つって、その夢と希望を届ける。やばい、やっちまってる。OK。 I expect more of the same. I think it's been a really good performance from them so far.An awful lot of green space to run into. 大勢！原口元気監督。なんで伊藤ジアが真ん中にいる？やばすぎ。うまー！コントロールループみたいな。いやー、マジかよ。ナイス。南野たけるマジかよ、この男。マジですごいって。めちゃくちゃ点取るじゃん。ちょっと答え、ちょっと守備的に行こう。言われてたように、遠藤さん一列上がって、ここ CM して、ここに谷口さんよアンカーで、で森田さん、もうガチガチのガチ。オッケー。いけるぞ、これ。マジで。森田さんがもう、ファブルなのよ。いよいよ、外に行かそう。外に行かす、ディフェンス。いや、ぶっ倒れてる場合じゃない、タリングさん。よし。取れない。飛んでも取れない。オッケー。下げさせたらいいよ。下げさせればいいから。よし。さあカウンターだ。よし。いや南野さんマジでいいわ。マジでいい。入ったと思った今。コバチッチとカンテ。ああなるほど。うーん、悔しそうだね。すごく悔しそうだね、トゥエルさんね。この大前が受け取って、もうこうだから。取れる？大前のスピード。これ、取れた。チアゴシューバー来てるってことはもう、オールアウトアタッキングだから、相手。ねえ、渡る！よーし！オッケー。大丈夫。打たさなきゃ。そう。さあ、いつか。おーい！ねえ、トビアスは日本の宝よ！リース・ジェームス。いやー！あ、ファール？カンティイエロー。むちゃくちゃ、待って、キッカー誰が行っちゃうまいのかってまだ分かんないけど、南野さんが結局一番うまいの。そうみたいです。縦回転で行こう。縦回転で。ああ、やべ、アディショナルタイム5分もあんの？やめてくれ。ナイスカット。But they took care of the situation defensively.
まあ、大事で走らせておきゃいい。おしおしおし、それでいいんだよ。オッケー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 、いいよ。前田いって Really getting stuck in. 終われー。はー、まあ、これはまあ危なげなくね、危なげなきゃいったけど、ハーバーツのゴールもむちゃくちゃうまかったし、南野さんのゴール、もうす、勝ったけどね、ツエルさん、我々が。すごくないマジで。シュートも11対11。はぁ、優勝あるかこれ、優勝。まさかの。ありませんかこれ。2ゴールを決めて勝利に貢献した南野が今日のヒーローと言って間違いなさそうです。まあ、誰がどう見てもそうでしょう。ただ、チーム全体の守備、連動、それがあったから、ではないんですか。そのヒーローシステムやめてくださいよ、日本のメディアみたいなやつ。試合の流れを変え勝利をつかみました。誰もが驚いています。一体どうやったのでしょうか。わずかなこのクオリティと少しの運、無駄のないオフェンス、無駄のないオフェンスです。聞いてるか、ツイッターの日本代表批判民ども、無駄のないオフェンス。リバプールも勝ってたので、リバプール、あ、違う違う、アーセナルが3位になってリバプール1になってる。強くない日本で。得点ランキングが楽しみなんですよ。アタシャ南野さんだって今日いっぱいゴール。はい、ベルナーと1本差まで来てます。アシストも鎌田さんが腕ゴールと並んでいます。一体どういう状況でしょう。これは何が起きているのでしょう。リーズ、そしてブレントフォード。なるほど。でもうすぐ12月、まあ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 、まだまだまだか。先ほども見せました通りですね。まあ前回移籍ハブに加えた中島翔也さんとかの能力は見えてきて、中島翔也さんこれ来たら、さらにだな。え、こんな強いのと思って。中島翔也さん。え、中島翔也さんこんな強いのと思ってます。